行機の安全になった理由、実は事故がきっかけだった。今の飛行機ってすごく安全って言われてますよね。でもそれ昔のたくさんの事故の規制の上に成り立ってるって知ってましたか？特にある有名な事故はその後の航空安全基準を大きく変えたきっかけなんです。どんな事故か気になる？その答え知りたい人はぜひいいねで教えてください。チャンネル登録をよろしくお願いします。